はい、皆さんこんにちは、生ハム師匠ことギタリスト玉島敷之のですね、基礎技術研究所第2回目はですね、今日はハーモニクスの解説をしたいと思います。結構大学生に教えている時に、特に理系のですね、子なんかはかなり興味深く聞いてくれる、まあハーモニクス自体の構造、それからちょっとした面白い、こうなんて言いますかね、そんなやり方があるんだとか、そういうことなんかも順番に紹介していただきたいと思います。はい、ではハーモニクスの回始めたいと思います。はい、皆さん、それではですね、ちょっとギターを構えてもいないんで、おやと思ったかもしれませんけど、このギターの全部をこう見せたいんですね。このギターの弦長というのは、こちら側のマット側からですね、ブリッジまで、これを全体を1とします。で、ハーモニクスというのはね、倍音によって出ている現象ですので、この状態であればこれこちら側になる。どういうことかというと、弦がちょうどオクターブの弦長の2分の1分割を12フレットのところでしてるんで、同じ音がする。こちらの方がもちろんサウンドホールがついてるんでいい音がします。もちろんサウンドホール下にないんで少し音はこもってますけど、こういう風になってるんですね。で、この原理を知っておくことがすごく大事なんです。なぜかというと、後でおいおい順番に説明していきますけど、こういう風にまずなってる。2分の1分割で、このなった場所はちょうどオクターブ上がなっています。で、今度そのまま説明続けますと、今度はですね、3分の1分割、3分の1分割ってのはどこかと言いますと、7フレットからこれ19フレット。このギターちょっと特殊仕様で20フレットがついてますから、1個出っ張ってますけど、これもどこを弾いても同じ音がする。これどういうことかというと、完全に3分の1で鳴ってるんですね。から鳴ってる音はオクターブプラス5度上の2の実音になる音が鳴ってます。ですから、例えばこれを C っていうと、これの、これのオクターブ横のミで、そこからミファソラシでこの音ですから、6弦だけで言うとオクターブプラス5度上の実音が鳴ってる。で、今度は4分の1ハーモニクス、4分の1ハーモニクスは5フレットと、これフレットがないんですけど24フレットがこの辺になります。で、こっちだと、ごめんなさい、で、これこっち側ももちろんなります。こうなってるんですね。失礼、ここが。で、ここは当たり前ですけど2分の1に戻ってしまいますから、オクターブ下がります。ってことは、この4分の1分割された状態で、ちゃんと4分の1になってますね、ここ半分で。4分の1分割された状態で、ちょうど2オクターブ上が鳴ってるんですね。で、まず、最後まで言っちゃいましょうか。次、5分の1分割というのは、後で説明しますけど、これ4フレット、ちょっと僕は4フレット5分の1とかって言うんだ。4フレット5分の1マイナスなんですけど、この位置です。で、今度9フレット。それから、今度は、ここら辺かな、10フレットかな。で、これちょっともう、フレット数がわからないですけど、ちゃんと5分の1分割されてます。で、6分の1分割されてるのは、今度は3フレットプラス5分の1ぐらい。3フレットよりもちょっとこっち側に来てる状態。で、この状態で鳴らすと、さっき言った3フレットで鳴らしてた7と19の、ちょうどそれの半分ですから、2オクターブプラス、5度上なんですね。先ほどごめんなさい、5分の1ハーモニクス、音言ってなかったですね。これ2オクターブプラス超3度がなっています。さて、この状態でまず自然ハーモニクスの右手の位置で、たまにこう、なんか長嶋先生、僕ね、5フレットのハーモニクスとか苦手でならないんですよって言ってる人がいます。でね、あんまりなってませんよね。これ当たり前なんです。なぜかというと、先ほど言った4分の1ハーモニクス、4分の1の弦長の、ここって一番短い4分の1の節目でしたよね。で、ハーモニクスっていうのは分割されてる節目では基本的にならないという構造。なぜなら、そこが分岐点になってるから。今私が言ってるのは、分数の分岐点の場所を節目といって呼ばせてもらってます。ですから、この5フレットハーモニクスを弾くのに、よく昔から先生がこうハーモニクスってならないと、君もっとこう、こっち側のですね、ブリッジの方に寄せるんだよ手を。これね、確かに合ってます。ただ今日一つは、後でまた順番に話したいんですけど、この状態で今ね、これ鳴らしてきます。で、ずっと通過してきます。とこのちょうど
これとこの穴の端の間ぐらいですかね。ここが24フレットということをまず覚えておいてほしいんです。で、ここ通過するときだけ全くなりません。いきます。よくなってますね。少し音が濁ってしまいましたね。そしてここ見てください。鳴ってません。で、この状態で離れると音は少し曇りますけど、ちゃんと鳴ります。これちょっとまあオーバーな話ですけど、この24フレットのに近いこの辺の状態で5フレットハーモニクス、4分の1ハーモニクスを鳴らすということは、極端な言い方ですけど、ジョン・ウィリアムスだろうか、デビッド・ラッセルだろうか、ジュリアン・ブリムだろうか、不可能なんです。なぜなら、物理的に4分の1のハーモニクスを切ったところの節目ですから、そこ鳴りようがないんです。では、どこが一番鳴るか。やっぱり4分の1だったら、一番短い4分の1を探します。この辺ですか。この辺のちょうど真ん中が一番鳴るんですね。ということはやっぱりサウンドホールが近いからこっちの方が音がいいんで、先ほど言った先生がここ鳴らすんだったら少し手をブリッジに近づけるいいよっていうのはもちろん、まあ、あの正しいです。ただ一ついろんな問題があって、例えばここでも鳴るわけですね。こっち側の4分の1ハーモニクスの一番短いここでも鳴る。それからあの4分の1ハーモニクス、ここは2分の1ですけど間を取ってここでもよく鳴るんです。でここはやっぱりちょっと2分の1なんでやっぱり節目なんでちょっと鳴りにくいですね。24は全く鳴らない。常にハーモニクスっていうのは自分が鳴らしてるハーモニクスの最短一番短いその分数の場所の距離をパッと測って、その測った真ん中ぐらいを弾くのが一番実は鳴らしやすいんです。で、その鳴らしやすいやつでも一番駒側に近い方が鳴らしやすいのはサウンドホールが近いから、やっぱりこれうわ届かない、この方がここよりも多少いい音がする。で、特にこっち側で弾いてもちゃんと半分だから鳴るんですけど、やっぱりサウンドホールがないからそういう意味ではこっちの方が近い、こういう原理なんですね。そうすると今度はですね、先ほど言った5分の1ハーモニクス、これ実は5分の1ハーモニクスってさっきから言ってますけど、よく4フレットって書いてありますけど、これ4フレットになりません。4フレット目測で4分の1から5分の1で、ここで初めてお話しなきゃいけない、ちょっとだけ難しい話なんですけど、まあ大丈夫です。僕もあの数学が苦手というよりは算数ができないタイプですから、あの基本的に分割した時の2分の1だけが平均率と純正率が合うんです。何が言いたいか、ギターのハーモニクスが完全に純正率で鳴る、そういう音響の仕組みなんですね。ところがギターのフレットは当たり前ですけど、皆さんどこの調でもいけるようにきれいに平均率で切ってあります。そうするとその誤差が生じているんです。で、実は2分の1だけが完全にぴったり平均率と純正率なので、実はこの3分の1も4分の1も本来ちょっとずれてるんです。先に言ってしまうと7フレットハーモニクス実はちょっとだけ、ほんのちょっとだけ駒の方に寄った方がいい音がするんです。でもこれはほとんど誤差の、まあ、細かい数字出してる方がいるんで、またそれネットで見てもらえば分かりますけど、あのこのハーモニクスの原理自体に興味がある方は、ギターハーモニクスの原理っていうのをネットで検索かけると、クラシックギターじゃなくてロックギターの方の方がすごく細かい説明されています。そこには数値を全部乗っけてる方もいるんで、何が言いたいかと、とにかく12フレットのハーモニクスは完全に平均で、平均率もで切ってやるフレットも純正率の倍音も完全に一緒です。ところが7フレット側から少しこっちに寄ったわけ、5フレットも向こうにちょっとだけ、ほんのちょっとだけ寄ったわけで、これが5分の1、あの5分の1ハーモニクスになりますと、もう2オクターブプラス3度というあの平均率との差がかなり出てしまうんで、4フレットが全く鳴りが悪いんですね。4フレットマイナスナット側に5分の1ぐらいいくと良くなります。からさっき言った3分の1の半分の6分の1ハーモニクスは3フレットじゃないです。3フレットプラス、今度はこちら側に少し4分の1を合わせた方が鳴るんですね。鳴りが違いますね。これも完全な上よりも少しなっとか、両方側からこれ少し縮まってると思ってください。で、逆に5と7は逆に少し広まってると思っても、こういうふうに広まってると思ってもらうといいと思うんですね。で、それでまあ今2つ自然ハーモニクスでだいぶ分かってたことは、まず分割地点ではこれが必要、7かで5の24、これは鳴らない。一番この近いハーモニクスの鳴る分割点の一番近いところの真ん中を探すと、別にこっち行っても鳴りますけど音が硬くなるので、やっぱり真ん中が一番綺麗です。
これがですね、自然ハーモニクスのルールなんですね。それからもう一つちょっと面白いこと、ここの例えばこう、3分の1ハーモニクス、6分の1ハーモニクス、まあここまではさっきちょっとずらせばなるよって話をしましたけど、これ以上例えば上のハーモニクス、もうオクターブ上のハーモニクスをこの6弦で鳴らすってことは基本的にあんまりないと思うんですね。で実際もここもとかってやると結構鳴りとしては気使いますよね。右でもかなりこちら側にいかなきゃ。これね面白いんですけど、12フレットを触った状態で7フレットも綺麗に触ると2分の1分割、半分になった状態での3分の1だから結局6分の1だろっつってこれ鳴るんですよね。ただ指2本使わなきゃいけないからタイミングがかえって難しいって人もいますけど、ここであんまり硬い音で話すのが大変だとかって言ったら、かえってここで指2本使った方が楽なんですね。同じようにこの状態での5分の1ハーモニクス、これ5分の1ハーモニクスを半分の状態で、5分の1ハーモニクスというのはこの4フレット5分の1マイナスと9フレットがほぼほぼ同じ状態であるんですね。ってことは半分にして9フレットの5分の1を鳴らすと、これがまたその半分になって、これのほらオクターブ上がなんです。これでももう普通に自然、後で説明します、自然ハーモニクスでなきゃならないようなところだったんですけど、これを例えば最後に綺麗にこうこれを鳴らしたいとか、ね、ビブラートかけたいとかじゃなければ、例えば和音がこう残った状態でこれ鳴らすとかしたら2本いっぱいに鳴らすとなるんです。ただこれやっぱ残念ながら倍音の関係で5弦もまあなんとかこれのオクターブ上が鳴らす、もう4弦になるとほとんど聞こえないですね。5弦と6弦に関しては実は指2本で完全に鳴らすハーモニクスの出し方があるということです。さて肝心なですね、一番最初に本当は言うべきだったんですけど、これが一応原理になりまして、今度は右手と左手のタイミング、例えば12フレットハーモニクスを鳴らすのにこうやって右手をセットしておいて、左手を当てた瞬間にこういう鳴らすのはすごい危険なんですよ。なぜかとこうやって簡単に実音が鳴ってしまいますから、両方ともハーモニクス自体は取る時間の余裕があれば触ってしまって、触った状態で小指は本当に触れてるだけです。押し込んでもない、もう触ってるだけです。その状態で親指をこうやって掴むと、まず掴んだ時のクッっていう小指のここに振動きますよね。これを感じてください。でこれを感じた上で親指を引こうと、ちょっとまあこれ今じゃあアポヤンドしますけど、ぐーっと弦を押し込んでいくと弦下に下がります。あんまり簡単に話してると、なんなら小指自体からスッと弦が離れちゃうぐらいで、それをずーっと一緒に押し込んでいって、弦が離れる瞬間、正確には親指を引いてから右手の左親指の振動が、断言した振動が左手にパーンと来た瞬間に弦がこういう風に跳ね上がる感じが分かります。それと感じて話すのがいいです。それから話すのもよくこうやって一生懸命こうやって弾いてる人いますけど、これも別に5ミリ上げればいいことですから、この状態で できるだけこういうとこに手を固定して、あんまりバカンってこう左手を離すと事故が増えますから、この状態で、なんならこの状態でこうもう3人ももうこれ触んなければいいわけですし、ここに手の元々の軸ができてますから、この状態でこういうふうに上げてあげます。どのハーモニクスも例えば両手を必ずセットしたら、必ず左手がもう触ってたら、例えばですけど右手が触ると、あ、今右手がグッと押し込んだなって分かります。それを感じて弾けるようになると、かなりこういい感じでハーモニクス全部鳴るようになります。はい、それでは自然ハーモニクスはここまで。次にこのまま人工ハーモニクスの説明に移ります。まず基本的には右手の I と A を使います。ちょっと12フレットハーモニクス自体を弾くんですけど、この時のコツはこれ自体両方触るんですけど、薬指がまずね、ここの距離ですね、ここの距離が近すぎるとやっぱりあんまりいい音しません。ある程度行って離す必要があります。難しいんですけど、脱力した状態で人差し指と薬指を少し離してセットする。でもし不安がある場合は親指をどっかにセットしたりしてもいいかもしれません、最初は。でこの状態でハーモニクスがこう綺麗にならないで開放弦になったりしてるものは、さっき言った通り同じように薬指が押し込んだ時のこの断言する弦のたわみを感じてから、あくまで鳴って振動が来てからゆっくり離します。ともう一つ、
弦に対してですね、こちら側は、わかりますかね、弦を少しアップアンドしてる、これ個人差がありますけど、デビッドの方が少し上ですし、こう中でアップアンドみたいにこう押し込む人もいるでしょう。この進行方向の逆側に少し I が引っ張れると、いわゆる弦がですね、こことここでこういう、わかりますかね、テコになるんですね、こういうふうに。そうするとでその状態で、こう失礼、その状態でこう離すと、こっち側に少し押し込んで、こっち反対方向に薬指引っ張って、すると割といい音がするんです。それからもう一つの注意点、こうやってずっと弾いてて、よくこうやって弾いてる方います。別に全然 I と A でこうやって録音弾いていいんですけど、ここ聞こえますか？カシュッと音が入りますね。で、これやっぱり普通、実はプロでもこちら側からは、斜めにタッチしてる人が少し上がってくると、実はIM でどうしてもスケールしたい人はこの状態からあんまり斜めとこうカシュカシュいっちゃうんで、少しまっすぐに実はしてる。それと同じ原理で、この状態でこうやって弾いてくると4弦からカシュッと音入りますよね。ですから割と C5-6 はだいたいもともと親指で弾くもんですから、親指と人差し指に切り替えるのがコツなんですね。IA、IA、IA、IP、IP、AI、AI、AI、PI、PI、PA。で、この状態で弾けばこうやって、いろんなハーモニクスの好きなことができると。で、人工ハーモニクスっていうのは基本的に自然ハーモニクスではならない、または鳴ってもちょっと弾きにくいっていう場合の、その状態の時にこう使われるハーモニクスでしたね。人工ハーモニクス自体を使ってて、で急に自然ハーモニクスの途中から楽に移りたいっていう時は、さっき言ったようにあんまり右手がこっち側に来ちゃってると、自然ハーモニクスの鳴らしは良かったんですけど、例えばこれで弾くとします。でこれがあんまりこっちだと、1個だったらいいですけど間に合わなくなったりするんですね。その時にはさっき言ったこれ7フレットハーモニクス、つまり3分の1ハーモニクスですから、そこの真ん中って割と鳴るんで、ここまでいかなくてもこの辺でもここは鳴りません。19フレットですか。でもこの辺から鳴りますから、こういうとこを使うと右手の人工ハーモニクスの移動がすぐできるという利点があるんですね。これを常にミックスしながら、自然ハーモニクスと人工ハーモニクスはポジションを考えながら使っていかないと、結構弾きにくくなってしまう。あと親指でこういう低音源使うということ、それから高音源に関しては IA を使うという、指を少し切り替えているというお話と、あと自然ハーモニクスと混ぜるときにはポジションをですね、さっき言った節になっている部分さえ避ければ、ある程度この指板の中に入ってきて弾いても自然ハーモニクスを鳴らして、かえってこもってるからまあ、混ぜやすいと言いますか、例えばこれ、こういう自然ハーモニクスと人工ハーモニクスを混ぜるときにはポジショニングがこっちへ行かなくても、さっき言った分岐点さえ避ければ真ん中で割と綺麗に演奏することができると。あと一番最後ですね、ちょっと僕がスペインに留学してるときに、ホセルス・ロドリゴ先生が、サンジャゴ・コンポステラで何かの時に僕がメリアの遺言を弾いたんで、そしたら彼が僕に、指揮はオルゴールみたいな、オルゴールがすごく好きなのかっていうから、オルゴールも綺麗ですけど、いや、なんでそんなこと聞くんですかって言ったら、いや、オルゴールが好きだったら今のもうハーモニクス弾いてますっていうテンポの機械みたいでいいんだけど、ハーモニクスってのは、バイオリンのフラジオもそうだけど、オクターブ上の音が鳴ってるだけで、メロ自体普通に、
通にこうやって歌ってもいいと思うんだけど、それを君わざわざ歌わないから、この人 はあのオルゴールとかああいう機械みたいなピンポンしてる音が好きなのかなと思って、嬉しそうにこうニヤって笑ったんだね。あ、その時に、あ、なるほど、ハーモニクスってのはもう技巧だけで、とにかく弾くのが精一杯だからってことない。ハーモニクスでも普通に歌ったり、それから左手もビブラート、かかるんだなっていうことを、まあ、ちょっと忘れてたというか、教えていただいてありがたいなと思いました。そんな思いでもありました。はい、今日はこんなところですね。ハーモニクス の研究に関してはこんなところでおしまいにしたいと思います。はい、皆さん、第2回目のですね、クラゲ基礎技術研究所のハーモニクス編、自然ハーモニクスから人工ハーモニクス、まあ最後のホセルス・ロドリゴのちょっとまあ歌う話まで含めましてですね、順番に説明していきました。自分の中で曲を弾いてて、なんでこうハーモニクス出ないのかなとか、それからハーモニクス自体がどういう構造になっているのかっていうのことが分かると、非常に興味を持って、なおかつ自分でも場所とか研究したりすることができると思うんで、ぜひ参考にしてください。それではまた次回この研究所でお会いしましょう。